皆さんこんにちは。マニアック天気へようこそ。気象予報士の松浦優馬です。台風11号が発生しました。今後ですね、沖縄に影響を及ぼす恐れが出てきていますので、台風11号の今後の進路について詳しく見ていきます。まずは進路予想ですけれども、現在マリアナ諸島付近にあります台風11号ですが、最大風速は20メートルとなっています。で、今後ですね、あまり発達しませんが、そのまま西寄りに進んでいきまして、13日の水曜日頃に先島諸島に接近する可能性があります。昨日の出した動画の時と比べるとですね、ちょっと接近する可能性が高まってきている。ただ接近時は992ヘクトパスカルですので、風の影響はそこまで大きくはないかな。ただ波はうねりを伴って高くなっていきます。で、お盆の期間ということもありますので、ちょっと海のレジャーはですね、注意をしていただきたいですね。